बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वतक्शिवा कारी अली हसन दिस्गा रुएते हिलाल कमेटी जपान नो दाई शो दिसところで一番最初日本の国に関してはありがたいです。なぜかというと我々は外国人、世界から来ている外国人、特別に、ムスリムたち、イスラム教の方々、私はだいたい35年前から日本に住んでいます。もちろん日本に住みやすいから私でなくて他の外国人の方々も日本に来て住んでいます。今日は少しだけお話ししたいことがありますが、イスラム教に関してもちろん日本に住んでいて誰でも彼でも自分の宗教に関してもお祈りに関しても何にも問題ないです。だからこそ日本に関しては本当にありがたいです。ところで今日はイスラム教に関して少しだけ話したいことがありますから、まずはイスラム教に関して日本で一番が問題になっているのはムーンという月のこと。我々イスラム教に関しては今反対のグループの方々がいろいろ発表しちゃうんだけども、日本では例えば月が見えるんだけども見えないですと言って嘘を言っていろいろ自分からを作り話して発表しちゃうんですよ。私が何が話したいというと、日本ではマヨ月とか三日月とかそういうスキーの名前があるんじゃないですか。もちろん我々のアラビア語とかウルドゥー語とかみんな分かっている言葉が月に関してはヒラルという言葉です。我々はイスラム教に関して預言者ムハンマドサッラサッラムの教えがあるんですよ。例えばラマダンじゃなくて、ラマダンの月じゃなくて他の月に関しても最初は月を見て、もちろんヒラルを見てから始まりましょうということですよ。今日本で問題になっているのは我々イスラム教に関してはヒラルはいつになるんでしょうか。いろんなたくさん方々から質問が来てるんだけども、もちろんヒラルはいつになるんでしょうかねということ。もちろん日本の天文台に関してもありがたいんですが、日本の天文台でいろいろインフォメーションを聞くと、預言者ムハンマドサッラサッラムの教えによってハディスというのはによっていつ頃その月をヒラルになるんでしょうかねというと、やっぱり日本の天文台じゃなくて世界のどこの天文台に聞いてみてれば、それは16時生まれて月を生まれて16時間待たないと、16時間から24時間が待たないとそれはヒラルにならないです。だからヒラルになるまでは16時間と24時間を待たなくちゃいけない。ところで日本では他の国でもそういうことはあるんですよ。ヒラルを見なくてただのムーン、ただの月を見て発表しちゃうんですよ。それはイスラム教に関しては絶対いけないですよ。絶対いけないですよ。我々イスラム教に関しては預言者ムハンマドサッラサッラムの教えがあるから、それが一番大事です。それは日本にいるのムスリムたちだけじゃなくて世界のイスラム教に関してそれが一番大事です。預言者ムハンマドサッラサッラムの教えがあるのは、例えば自分の目で、これ生の目でヒラルを確かめてから月の始まり見ましょう。要するに今年がもうラマダンそろそろもうあとラマダンが始まるんじゃないですか。もちろん我々はそれを勉強してみたら、例えば確認してみたら、今年がラマダンが始まるのは4月です。4月の12日に月が生まれるんですよ。昼頃11時何分頃。もちろん12日は月がヒラルならない、要するにヒラルは見えないです。
それで13日にヒラールが見えますから、そうすれば13日にサラトトラビとか、あと最初のラマダンが14日、4月14日になります。ね、我々は確認した上で天文台から。ということは、そういう要するに私が言いたいことは、いつもいつもトラブルじゃなくて、そのトラブルは解決しなくちゃいけない。コランにそれをよく見ると、ムーンに関してもちろんスーラヤシンがあるんですよね。それをちゃんと見ると、وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كُلُّ عُرُجُنِ الْقَدِيمِ それを見るとやっぱり月がいろいろそれステップを上げてから行くのですよ。そういう要するにそれはバカラの行があるんですよ。180やに189号、要するにあやيسألونك عن الأهلة、要するにヒラールのそれはプラス、要するに一つヒラールじゃなくてヒラールいっぱい。要するにそこではヤスアルーナカアニルアヒッラ、それはコラン見なくちゃダメ。コランを見て勉強しなくちゃダメ。ハディスを見て勉強しなくちゃダメ。だからこそ我々は勉強すると、例えばどんなハディス見てみると、ムーンに関しては絶対ハディスがない。我々イスラム教に関しては、ヒラールに関してはたくさんハディスがあるんだ。ユガンシャムハメド・サラサラムの教えがある。だから今日の話はそれだけですよ。だから日本でも他の国でも世界でもどこでもイスラム教人が住んでいるところは、自分の目でヒラールを見て確かめてラマダンの始まりしましょう。あとその後は29日目はヒラールを確かめて見ると、やっぱり何か問題、要するに天気が良くないから見えないんですよ。だからこそそこでもハディスがあるんだよ。ユガンシャムハメド・サラサラムの教えがあるんだよ。29日に確かめてみて、もし天気が良くなければ、何かあった時にもやっぱりヒラールが見えなかった場合に30日にしてください。要するに30日目まだ例えばヒラールが見えなかったら、そうするとそれでもいい。次の日はもうそれ30日目もうラマダンが終わり、月の終わり、次の日が新しい月を始まりましょう。やっぱり30日目は月が見えなくても、ヒラールが見えなくてもそれは始まるってこと。なぜかというと、イスラム教では28日の月が1ヶ月はない。29日と30日ですよ。だからこそ29日に確かめて見えたらもう始まり、見えなかったら30日がちゃんとそれをしてから次は月を見ましょうということ。今日の話はそこまでです。まあ皆様に本当にありがたいんですが、もし何か質問があったらどんどん質問してください。じゃあ今日はそこの話で終わりましょう。アッサラムアレイクムわらはまとうらひわバラカトゥ。さよなら、さよなら、さよなら。يا حبيبي يا رسول الله يا حبيبي يا رسول الله يا حبيبي يا رسول الله يا حبيبي يا رسول الله